武田選手って心拍数とか練習中測りますか？測ります。僕意外と脈上がりやすくって、うん。なんだろうな、170とか80とかでもいっちゃうんですけど、でもキープはずっとできます、僕は。うん。けど、やっぱりなんでそれ聞いたの？今俺はい。いや、二つ理由あって、一つが2ビートと6ビートで多分変えた時期ってあったと思うんですけど、はい。4ビートも。その変えた時にタイムが同じだけど、脈はどっちが高いとか、あ、例えばレース分析、結構レース分析班、いろんな大きな大会でストローク、ピッチとか出してくれてますけど、ああいうの見て、6ビートの時と2ビートで、そのピッチ、ストローク頻度がどう変わったかとか、なんかその、キックだけじゃなくて、その全体的に見たときに、心拍数ってどう変わったかとか、そういうストローク頻度どう変わったのかなっていうのが興味あって。同じタイムで泳いだとしても、僕は6の方が脈が上がります。うん。基本的に100を59秒で、どっちも6でも2でも泳いだとしても、心拍数は基本6の方が高いですね。うん。で、バテやすい。バテやすいです。やはり例えば115本1分割り続けろって言われたら、多分、2ビートの方が楽ですね。どう考えても。はい。で、そのさっき170、80で耐えられるって話してましたけど、はい、キックだけ、バタ足の練習の時にずっと打ち続ける。キック打ち続けた時に、170、180に行った時もやっぱずっと耐えられ続けますか？そうですね。基本的に多分他の人よりは持つんですけど、うん。でもやっぱ圧倒的に2ビートの方が持ちはいいですね。何なんだろう、この、ケイスケさん。はい。なんか、多分僕よりケイスケさんの方が生理学的なとことか、なんか詳しいと思うんですけど。そう。それは違うんじゃないかなって気はしますけど。はい。なんか、はい、足で上げた脈と手で上げた脈で耐えやすさだったりなんかあるんですかね？手で上げた脈なんか心拍数は一緒だとしても、例えば、乳酸の観点とかで考えたら、筋肉量がやっぱり全然違うと思うんで、足と手だと、当然足の方が乳酸は出やすいのかなっていうのは思うんですけど、それ以外の観点はどうでしょうね、健三さん。いや、なんかやっぱ高いとこで2ビート耐えなんかその脈は上がるんだけど、その高い脈のところで2ビートは耐え続けられるっていうか耐えやすいっていうのって、なんかその生理学の人、本当の生理学専門の人からしたらどういう観点なのかなっていうのは気になりますね。今日はちょっと僕らは言えないんですけど、わかんなくて。細かいところはね。でも面白いなと思う。しっかり脈が上がるってところが。そうですね。でもかといってやっぱり最高泳速っていう観点とかで見たら、やっぱり2は6には全然及ばなくって、50メートルを飛ばせって言われたら、やっぱり6ビートだと、24秒ぐらいは出るんですけど、2ビートで本気で飛ばせって言われても、26秒の後半だったりとかっていうところまでしかいけないです。ただやっぱもう一段階下げたところで耐え続けろっていう練習だと、やっぱり持ちっていうのは2ビートの方が長く持つっていう感覚はありますね。ちょっと最後の方も陽気な声が聞こえてきていや、面白い。そうですね。面白い。まさきからさ、はい。なんか司会の役割奪っちゃうかもしれない。まさきから見た武田君のその練習の時の凄さだったりとか、泳ぎ、よくなんか見てると、なんか、ここすげえなとか、俺にできねえなみたいなとこあんの？そうですね。やっぱりなんか、翔吾ってすごい体が
硬いんですけど、なんかやっぱ可動域極端になんか狭いんですよね。どこの？まあそのキックもさっき見たように全然細かい幅で蹴ってますし、ストロークに関しても結構水面スレスレをリカバリーしたり、その入水してからキャッチプルだけやってもプッシュはすぐ抜いちゃったりして、結構なんかコンパクトに全体的に動いてる印象があって、でもやっぱその体がすごい硬いんで、その可動域の中でめちゃくちゃ強い力を楽に発揮できてんだろうなっていうのを感じて、僕はまあ結構可動域とか広いんで、まあ、ダイナミックに泳ぎがちなんですけど、あまり力が、まあ、遠くの水を捉えようとすると力が入らないとかそういうのがあるんで、まあだからなんかその辺は真似できない、このショーゴ特有のなんか強さなんだろうなっていうふうには、まあ一緒に泳いでて思いますね。はい。了解。山崎コーチとかなんかずっとうなずいてるんで、なんか思うことあるんじゃないですか。健三さんが司会になってきた。いやいや、なってなんかよろしく。また今話してくれたからさ。よろしく。また、司会のまさやんよろしくお願いします。その関節の可動域っていう、まあ、柔軟性、ストレッチ性っていう問題と、筋肉自体のその触った時の硬さ、まあ、剛性とかって、英語ではスティフネスとかっていろんな表現があると思うんですけど、多分武田選手は、まあ、どっちも硬いのかな。そうですね。やっぱりその正樹さんとも話したことがあって、そのやっぱりどっちも硬いなっていう話にはやっぱ結論としてなりましたね。もう泳いでても僕自身もやっぱり筋も関節も硬いんだろうなっていうのは、はい、思います。なんか最近の陸上選手とかだと、アキレス腱が長くて、筋腱が硬い方がバネがあって速いみたいなことはすごい最近言われて聞きますけど、水泳選手でそういう話はあんまり研究分野でも聞かないですよね、健三君。ですね、これに関しては圭介さんが専門なんですよ。おや体の硬さが速さに関係するかっていう話は、足首はこれまでもかなり言われてることだと思うんで、足首は柔らかい方が、バタ足のパフォーマンスと関連性があるっていうことはかなり言われてますね。それ以外のところで、僕はちょっと見たことないんですけど、健三は見たことある？いや、なんか多分、僕もわかんないですね。ちょっと専門で調べてないんで、ないっては言い切れないんですけど、僕はわかんないですね。てか、難しいなと思います。泳ぎがみんなバラバラでそれぞれなんで、何をもって硬さと何を評価するのかなっていう。だから、逆に言うと柔らかさが大事に、勝手なイメージですけど、柔らかさ大事みたいなところあるかもしれないですけど、別に硬いとこは別に硬くてもいいっていうような、そんなことは言えるんですかね、山崎さん。まあ、そうですね。関節の可動域と、その後、何年後かのその痛みの研究っていうのはやっぱりいくつかあって、まあ、相関関係はやっぱり認められているものがあります。でも、やっぱり相関関係なので、その直接的な硬いイコール痛い。絶対に硬い人は痛くなるんだっていうのは、まあ、多分ないんでしょうね。そこに関しては。まあ、傾向はあるっていう風な結論付けられているものはあるとは思うんですけど、でも、そんなことより武田選手のその硬さをうまく使った泳ぎっていうのがすごい特徴的だなと思って、オリンピックでも圭介さんがオリジナルな動きっていうかっこいい表現してましたけど、動きってもう絶対使おうって思ってました。以上です。現場から。パワーワードですね。ありがとうございます。